始まれり。リョウさん、まだ起きては？平気だよ。そうそう、これを。今日の分です。明日からは下駄箱の上に置いておきますので。俺がまだ眠ってる時間から農家の人は働いている。人参の収穫も一本一本丹念にな。それをお前は粗末にできるのか？りょうさん、いいんですか？心配ない。それより、あの男のことだけど。あの男？ああ。乱帝と呼ばれていたやつだ。親父と何を話す？やめてください！先生を倒したほどの者たちですよ！俺の目の前で、親父は殺されたんだ。仇は俺が取る。喧嘩をした相手はお前の何だ？ん？学校の友達。なんすか？あいつらのこと。レオさん、奴らのところ行くんなら俺も。大切な人を失いたくないんだ。俺、15の時から10年先生にお世話になったんです。俺にとっても先生は。気持ちは嬉しいが、でも分かってくれ。レオさん、開かないな。鍵がかかってるな。あ、これは。なぜこんなところに。めぐみちゃんか。ほら。お腹空いてないのかな。事件の日、黒い服の男を見ませんでしたか？事件の日？雷が鳴ってた日よね。見てないわね。そうですか。あの日、この辺で何か変わったことは。別に何もなかったけど。この辺のことはスミヤさんが詳しいわ。スミヤさんに聞くといいわよ。スミヤさん。あら、りょうちゃん。事件の日、黒い服の男を見ませんでしたか？黒い服？猫なら見たけど。黒い猫ですか？車にはねられたらしくて、そばで子猫が泣いてるのよ。そういえば三島さんとこの子まで一緒になって泣いてたわね。そうですか。急に来た車を避けたとかで、痛そうに腰を押さえて。きっと猫をはねた車よ。よっぽどスピード出してたんでしょうね。ちょっとすいません。はい。この表札はなんて？おばあさん、見つかりましたよ。そうですか。ありがとうございます。ここです。どうもお忙しいところをありがとうございます。じゃあ、俺はこれで。
今時珍しい優しい子だね。もういいんですか？ああ、かなり良くなったが、なぜそれを？車にはねられそうになったって近所で聞きました。メグがドブ板の方へ走って行ったのだ。黒い車、ナンバーとかは？何しろ、あの区画にも来る。そうですか。赤坂さん。よう、りょう。あの日、黒い車を見ませんでしたか？黒い車？桜ヶ丘からドブ板に変わった日のことなんですが。ああ。黒い車、見ませんでした。黒い車？あ、そういや、ほら、相田さんの女の子。原崎ですか？うん。泥水跳ねられ、詳しいことは知らないけどね。そうです。何？黒の大きな。そういえば、花屋ののぞみちゃんが。原崎が。母ちゃんが見てたってんだ。わかりました。占いの館へ。困りのようですね。はい。では、占いましょうか。運の鍵をお願いします。では、見えてきました。花に囲まれた少女が道を開くでしょう。原崎。葉月くん、少し落ち着いた？ああ。私にできることがあったら何でも言ってね。でもトムさんが黒い車の人と言い合いになったって噂を聞いたわ。トムってホットドッグ屋の？そう。その車がどうかしたの？いや、じゃあまた。葉月くん。ん？元気出してね。ああ。の鍵をお願いします。では。トム。Hey, Rio! こちらのことを教えてくれ。What? 原崎に聞いたんだ。あの日、黒い車と揉めたって。ん？No. 覚えてないね。見かけない服の男、座ってたね。どんな服だ？ Deep Green. Velvet type で。Chinese が着るような服よ。乱定だ。